寝返ったご神木の根の裏でございます。こう立ってたものが、バタッと180度地面につくように倒れて、350年も経った木が、寝返ってしまってもう死んでしまったかなと思いましたが、台風から5年経って今見えますか？今、新しい芽が芽吹いております。倒れたご神木はまだ生きようとして、沖ノ島を守ろうとして今生きています。ぜひ皆さんこの、生命力あふれるご神木を見に来てくださいね。お待ちしてます。ここは宇賀明神っていうところなんですけど、沖ノ島って周囲1キロの島だけど、昔からここって1000年近い歴史があって、そういう大事な場所なんですよね。台風が来てご神木が倒れた時に、ここ一番大事な場所だから守っていかなきゃいけないということで、ちゃんと呼吸ができるように園路の石を使っていたんですけども、それをやっぱりもうちょっとすごい人がいっぱい来るので、平らな石に変えましょうっていうことで、ご岩石とか、その他の材料を使って平らにしようっていうことで今日はやりました。平らに変えるっていうのがちょっと今日の目標で頑張りましたけど、ちょっと途中までしか終わってないですね。またゴールデンウィークとかになると多くの人が訪れるので、その前までにはまた歩きやすいようにしようかなと思ってます。お疲れ様でした。